ドラマは遊ぶときと一生懸命やるときのメリハリがしっかりしているセミナーです。ぜひ雰囲気を味わいにセミナー体験に来てください。待ってます。みんなで一つのものを作るので最高の達成感と一生の友達ができます。ここが絶対にみんなの居場所になります。ドラマセミナーは人数も多いし友達もたくさんできるし大学生活絶対楽しくなります。